当てて、ダウンしたとこ、これ。これ歌を入れて、で、ジャンプから眠り入れていく。はい、こんにちは。ハイゲエンドです。今回ね、スイッチのスマブラスペシャルをプレイしていきます。まあ、スイッチね、持ってなかったんだけどね、なんかもう、周りのね、人がみんなこぞってスイッチのスマブラ買うんでね、もう一気に負けて買っちゃいました。ということでね、早速プレイしていきます。今これね、オンライン対戦の一人でってやつやってるんだけど、まあ、プリン対マルスですね。ファイアーエムブレムのヒーロー対ポケモンのザコ。まあ、プリンってさ、まあ、私ポケモン一応やってたんですよ。ポケモン赤と緑の世代かな。まあ確か限定版で青が出てて、あとなんかね、黄色もあったのかな。なんか主人公の後ろピカチュウが無駄についてくる機能があって、それが黄色い。ポケモンかな、まあ、初代だよね、要するに。初代しかやったことないんだけど、初代にね、プリン確かいたんだよね。で、プリン確かザコだったんだよ、ポケモンの時。クソザコだった気がするんだけど、まあ、このゲームでね、強いのか弱いのかって言われたら、確か弱いらしい。なんだっけ、なんか下から数えて、二つ目ぐらいのランクに位置したから、ね、逆にマルスはかなり強い上位キャラらしいね。まあ、そんな感じでね、フォロガルを当てていく。で、まあ私ね、あんまりこのコンシューマーゲームやらなくてね、スマブラ歴もね、全然ないんですよね。確か最後にやったのがあれかな、箱型の、任天堂のさ、箱型の本体あるじゃない、なんかキューブ型の、あ、それをゲームキューブっていうのか、うん、ゲームキューブのね、スマブラをちょっとやってたっていう感じかな。その時確かね、マルスとプリン使ってたんで、まさに今出てるやつらだよね。マルスがめっちゃ強かった。マルスとね、ロイが強いなと思ってたね。まあ言うてもね、あの時代ってインターネットとかね、ない時代なんで、ね、ローカルでね、友人とか弟とかをね、ボコボコにするぐらいしかできなかったんですけど、早速、プリンでマルス倒していく。まあね、そんな私のプレイ履歴の話なんかどうでもいいんだけど、結構ね、プリン楽しいんですよね。かな、使いやすい。つかこのそもそもね、このスティックでゲームする習慣がなくて、満足にね、動けないんだよね。なんか右向いたり左向いたりするのがしんどい。で、このプリンなんですが、結構ね、この、なんかの動画見て、ショージャンプからの、歌うがね、確定で入るっていう、なんだ、ダウン連つうのかな。前 A 当てて、ダウンしたとこ、これ。これ歌う入れて、で、ジャンプから眠り入れていく。で、これでね、もう 40% ぐらいからバースト狙えるんでね、かなり面白いキャラ。ただね、あんまり安定しないんでね、勝率は良くないんですよね、このキャラ。あんま勝てない。多分ね、もう5割、6割ぐらいかな、今の得勝率。まあ、普通の人っていう感じでね、ワンチャン、この眠りを当てることを生きがいにプレイしてます。まあ、勝ち負けね、そんな割とどうでもいいんでね、もう 40% ぐらいで眠り当ててバーストさせるのがもう楽しいみたいな感じでプレイしてます。さあそんな感じでね、ルイージのね、なんかイメージは、なんかチョップかな、昇竜拳とのチョップでね、なんかたまにやたら強いチョップ入れてくるんだよ。課金って言うんだけど。それが怖い。お、これだよ、これ。なんかあれ強いんだよな。で、早速 42% なんで、そろそろ狙っていきたいが。あんまね、無理に狙うとね、バレちゃうんでね、もう普通に、バーストして、バーストっていうかね、プリンね、あんまりスマッシュ強くないんだよね。スマッシュがね、強くないんでね、こいつは、まあ、やっぱりね、外に運ぶのが強いね。確かにゲームキューブの時、外に運んでたな。キューブの時に、ね、眠り使ってなかったんだよね、一切。なんか眠り確定コンボとかも全然知らなかったから、ひたすら外に前蹴りで運ぶみたいなね。運ぶのが面白い。それがプリン、ということで。しばらくプリンで遊ぼうと思います。さあ、ルイージの投げに対して、まあ、プリン結構ね、もうバースト圏内ですね。もう死ぬ。危ねえ。危ない。死んじゃう、これ。もう 132% でもうやばいでしょ、もう。多分、ダッシュ A 当たっただけでも飛ぶんじゃないか、これ。やばいおっとルイージ。歌ってるプリンに近づきたくないのか。様子見ていた。どうしよう。うわ、飛ばされたよ。まずい。よし。あとね、結構このね、突進が使いやすい。おっと？このね、プリンのね、ダッシュ攻撃も結構使いやすいんだよね。さあ、出てきた。外れる。
出しちゃってて。おい。あ、死なない。よし、もう一発。まあ、運ぶっつうよりは普通に横バーストしたね。さあ、プリン。そうだな。プリンでね、強いとこね、言うなら、もう、はたくが強いかな。これ。なんかね、これがね、相手の技と勝ち合うとね、結構な確率で勝つんだよね。もう判定が強いっつうのかな。しかもちょっと時間差で出るから、それがなんか、まあ、それが強いのかはよくわかんねえわ。さあ、相手はシュルク。あ、もうこのキャラよくわかんないんだよね。ゲームキューブにはいなかったキャラで、もうよくわかんないです。今回ね、キャラが多すぎ。なんか私のしてたスマブラから2倍ぐらい増えてる気がする。で、ハータク当てて、突進当てていく。これね、突進がね、やっぱ強いっすね。よし、来た！はい、眠り当てて、小ジャンプから、まあ、眠り。さっき眠り当ててやつが、あれ、歌うだね。歌うと眠るのね、違いがもうわかんなくなってるハイエンドさんなんですけど。で、早速、バーストして。おっと、シュルクめっちゃ溜めてる。で、後ろからハータク当てていく。いやね、プリン。プリン面白いわ。ただね、なんかね、このプリンね、結構、かなり軽量級軽量級ってちょっと言えないっす。噛んじゃって。で、このね、軽量級ポケモンなんだけどね、よくね、サッカーボールみたいにね、お手玉されんだよね。お手玉つんのは、降りてくる？こういう技当てられるじゃん、して浮くじゃん。して落ちてくるたんびにね、なんか上攻撃でポコポコポコね、お手玉みたいにされるんだけど、まあ、あれがね、もう、あれだけやられて負けるみたいなことも起きたりするんでね。まあ、いかにね、地上に降りてくるかがね、鍵ですね。復帰が難しい。ただね、プリン、こう、5回飛べるから、横バーストはあんま食らわないんだよね。上に飛ばされることが多い。お、なんだこれ。カウンターか。おっと？なんだなんだ、あの変な文字出てきて。うわ、しかもこれ、横バーストされんの。あれそんな強いんだ。無謀わんなかった。わからん殺しってやつですね。かっこいいね、このキャラ。ゼノブレード？さあ、続いて、クラウド。かっこいい、これ。このアドベントチルドレンバージョンのクラウド。めっちゃ溜めてる。めっちゃ溜めてるのを食らっていく。もうバカか、俺は。もう操作がね。スティック操作ね、難しいね、やっぱり。マウスしか使わないんでね、普段。マウスとキーボードで、スマブラしたいっす。いやー、これな、ハタク当てて。まあ、つってもね、93% だけど、プリンワンチャンあるんでね、気にしない。もうね、プリンはね、40% 貯めればバースト圏内なんで、はい、全然やられていく。100% 関係ないっすね。もう全然余裕っすよ。13% あれば、あとね、このプリンってキャラね、一撃が重いんだよね。ハタクで確か 10% 以上、突進でも 13% つってね。結構一撃が重いんだよね。まあ、要は4回なんか技当てたら眠りで出るみたいな。うわぁ、横バーストされていく。さらにリミット。いいね。無敵にリミット打ってくれたおかげで。おっと、これ、バースト圏内。さあどうする？行きたい。大室に狙っていく。当たらない。こんな感じ。いやー、競技で使ってくるなー。どうしよう。横ね、横の攻防があまり得意じゃないんだよ。これ空中キャラの、お、当たった。さあ、小ジャンプ。眠り当てて。歌うか。歌うからの眠り当てて。バーストしていく。いや、強いなー、これ。これ楽しいわ。もうこれやるためにもうプリン使ってると言っても過言ではないね。溜めてるんで、隙を見て。当たんなかったな。よし、ジャンプして。あとなんか、動画で見たんだけど、このゲームすごい小ジャンプがね、重要らしいんだけどね、小ジャンプ出せないんですよね、私。マリオとかで。で、プリンだとね、結構小ジャンプ出しやすいのかな？おっと、危ない。なんでね、こういうふわふわしたカービィとかプリンとかね、操作を覚えるにはおすすめなんで使ってみてください。はい。歌う、眠る。いいっすね。いやー、楽しいわ。ちょっとしばらくこの、歌う、眠るコンボで遊んでいこうと思うんでね。またなんか今度、スマブラの動画上げていきます。
We'll be right back.